みんなの周りに郵便局はありますか？郵便局は全国におよそ2万4000あり、日本中の小学校の数よりも多いんですよ。社員の数はおよそ40万人。働いている人がどんな仕事をしているのか見てみましょう。私の仕事はお客様と郵便や貯金、保険の手続きを行う窓口業務です。郵便窓口では切手やはがきの販売、ゆうパックなどの郵便物の受け渡しをしています。貯金窓口では貯金などのゆうち銀行に関する仕事をします。郵便局の中に ATM があるので、 ATM を使う時のお手伝いもしています。保険窓口では生命保険や学資保険などの担保生命に関する仕事をしています。窓口業務で大切なことは、お客様が求めていることをお話を通して聞き出すことです。お客様が満足した笑顔でお帰りになるときにやりがいを感じます。私の仕事は郵便の配達業務です。郵便の流れは主に3つの作業に分かれています。1つ目の仕事は郵便物を集める仕事です。ポストの中身を回収します。2つ目の仕事は届け先の地域ごとに郵便物の仕分けをする仕事です。かつては人の手で仕分けをしていましたが、今は処状区分機という機械を使って素早く仕分けをしています。3つ目の仕事は郵便物を会社やお家に届ける配達です。効率的に配達できるように事前に郵便物を配達する順番に並べています。私は1つ目の郵便を回収する作業と3つ目の配達する作業を行っています。この仕事はほとんどの時間を配達に使っているので、車やバイクで外に出て仕事したい人に向いています。毎日数多くの郵便物がありますが、全てを配達し終えた時にやりきったと感じますね。他にも郵便局ではイベントを開催したり、地域が発展するための取り組みをしたりしています。またご当地ポストといって、地域の名物やキャラクターをデザインした郵便ポストを設置しています。岡山県にもご当地ポストがあるんですよ。探してみてくださいね。あなたが最後に手紙を書いたのはいつですか？手紙をもらったのはいつですか？そこにはどんな思いが詰まっていましたか？皆さんの大切な思い、私たちが責任を持って届けます。人と人の思いをつなげる郵便局、これからも笑顔を届けます。出かけよう。いつも学びとたれ。